はい、おはようございます。アンティークテーブルウェアの瀬野道隆です。今日のこの動画はですね、こちらのシルバーポットを磨いていきたいと思います。前回の動画ですよね、このピカールを使ってクロスを使って磨いていくというお話をさせていただいたんですけど、今日はですね、もうそのクロスは別になくてもいいんじゃないかというところでですね、こちらのティッシュだけで使っていく、磨いていくやり方についてお話をしていきます。で、今回のこのシルバーポットなんですけど、どこが汚れてるかっていうと、ここが汚れてるんですよね。はい、今これ見ていただいてるんですけど、この持ち手の部分、この持ち手の部分、ここは黒くなってるんですよね。ちょっと見にくいかもしれない。ここは黒くなってます。あとここですね、ここが黒くなってます。多分酸化しちゃってるんだと思うんですよね。で、こっちの持ち手の部分のこの水の部分、この部分が黒くなってしまってます。多分ね、この部分っていうのは拭き残しだと思いますね。ここの部分って水が残りやすいんで、くぼんでるんで、なんでこれが拭き残しでそのまま酸化してしまって黒くなっちゃってるというところだと思いますね。あとはここの部分、ここの部分も磨いていこうかなというふうに思っていますね。じゃあですね、今からここから磨いていってどういうふうに変化していくのかというところをお見せしたいと思いますね。あとついでにここの部分、この縁の部分、ここも磨いていきます。ここ結構汚れてるんですね。はい、じゃあちょっと今からですね、磨いていきます。で、使うものなんですけど、このピカールとティッシュを使っていきます。で、使い方なんですけど、もしですね、ピカールを新品で購入される場合であれば問題ないとは思うんですけど、もう今家にあるという方であれば一応振った方がいいです。だから振らないと透明の液体が出てきてしまうんですよね、最初に。で、それじゃなくて白いのと透明のが混ざっておかないと磨いても意味がないというところがありますので、やっぱりね、こう2つっていうか混ぜ合わせた状態で磨いていくようにしてください。で、4枚ぐらい重ねていいと思いますね。で、4枚ぐらい重ねて4つぐらいに折って、で、そこでここに直接垂らしていきますと、こんな感じですね。こんな感じで垂らして、ちょっとこうなじませて、で、最初はこう拭きやすいところでいいと思いますね。はい、こんな感じです。ちょっと拭いただけでこんな感じです。めちゃめちゃ汚れてますよね。もうちょっと磨いてみましょう。今ね、こう上の縁の部分、この縁の部分を磨いてるだけなんですけども、この時点でめちゃめちゃ汚れが出てきてるんで、結構ね、楽しみですよね。俺どんぐらい綺麗になるかっていうのが。はい、一旦ここでですね、磨きが全部終了いたしました。今回使ったティッシュなんですけど、大体10枚ぐらいですね。で、10枚ぐらい使って、結構ですね、さっきぐらいの汚れだったらしっかりと取れてくれましたね。で、どれぐらい汚れてるかっていうと、こんな感じですね。結構汚れてます。で、こっちも結構汚れてます。で、最後にですね、全部拭き終わった後に、最後に何もないティッシュで拭いてあげてください。っていうのも、その表面にちょっとこう残ってるんですね、このピカールが。ピカールが残ってて、残ってるピカールを最後に拭き上げるという作業が必要になります。で、見ていただきたいのが、この自分の手垢が結構残ってしまっているところがあるんですよね。それは何でかっていうと、力で押さえてこうやって磨くんで、こういったところに手垢が残ってしまいます。で、手垢が残るとまたそこが酸化してしまうという原因になってしまうので、やっぱりそこはね、拭いてあげてください。で、こんな感じで今回完成したので、一回ご覧いただきたいと思います。はい、今ですね、この磨いた後のポットをご覧いただいてるんですけど、いつも思うんですけど、このそもそもどこに汚れがあったのかっていうところが分かんなくなってしまってるんですよね。確かここにありましたよね。確かここに1個ありましたよね。で、ここは最初にありました。もうこれ完全になくなってしまってます。完全になくなってますね。でもこっち側も完全になくなってます。こんな感じですね。完全になくなっちゃってます。表面もこんな感じですね。もうめっちゃ光沢感があって、テカってるという状態になっております。はい、
こんな感じですね、シルバーポットを磨いていただければもうめちゃくちゃ綺麗になります。本当に新品、まあ新品までは言いかないですけど、めちゃくちゃ光沢感も出ますし、とても綺麗な状態に生まれ変わってくれます。なのでですね、もしこう今こんな状態、コロナの状態で家にいる時間が長いと、でも何かしらやりたいことないかなというところを探している方がいらっしゃいましたら、このピカールで磨くっていうのはとてもおすすめですね。今ですね、ざっと磨いただけです。ですね、なんで実はですね、ここからまた磨けば本当はね、もっと汚れて出てくると思うんですよ。実はね、このシルバー製品って磨けば磨くほど汚れて取れてくれるんですよね。まあそんな感じでね、結構ハマってしまうようなところもありますんで、楽しんでやっていただけるのではないかというふうに思っております。ということでですね、今日はこちらのシルバーポットの磨き方についてお話をさせていただきました。